はい、皆さんこんにちは。こんにちは。今日も楽しく日本語の勉強をしましょう。はい。はい、前の授業ではこれを勉強しました。はい、何々はどこですかというのと、いくらですかというのをやりましたね。さあ、では質問します。日本語の教室はどこですか？ここです。ここです。そうですね。では、これ何ですか？これは何ですか？ボールペン。ボールペン。そうですね。はい。このボールペンはいくらですか？1000トグルクです。では次は、このノートはいくらですか？1500トグルクです。はい。さあ最後です。この辞書はいくらですか4万トグルクです。そうですね。4万トグルクです。今日の勉強。今何時ですか5時です。そうですね、5時です。では、この日本語の勉強は何時から何時までですか5時から5時20分までです。5時から5時20分までです。そうですね。今日の勉強。さあ、今5時です。5時ですね。さあ、よく見てください。はい。今何時ですか5時5分です。今5時5分5分です。そうですね。さあ、今何時ですか5時10分です。はい。5時10分です。そうですね。5時10分です。はい、いいです。分、それから分という2つの言い方があるので気をつけましょう。練習しましょう。はい、ではまずは数字の復習をしましょう。皆さん大きい声で言ってください。はい。1、2、3、4、5、6、7、7、8、9、10、11、12。はい、いいですね。では次は字ですね。先生が言います。皆さんは聞いてください。1時、2時、3時、4時、5時、6時、7時、8時、9時、10時、11時、12時。さあ、では皆さんも言ってください。1時、2時、3時、4時、5時、6時、7時、8時、9時、10時、11時、12時。はい。では次はですの形で言いましょう。さあ、私の後に皆さんも言ってください。1時です。2時です。3時です。4時です。5時です。
6時です。6時です。7時です。7時です。8時です。8時です。9時です。9時です。10時です。10時です。11時です。11時です。12時です。12時です。さあ、では先生は言いません。皆さんが言ってください。はい。1時です。2時です。はい。3時です。はい。4時です。4時ではありません。4時です。はい、次は5時です。6時です。はい、いいです。7時です。そうですね。これは7時ではありません。7時です。はい。8時です。はい。9時です。そうですね。9時ではありません。9時です。10時です。はい、10時です。11時です。はい。12時です。はい、いいです。テレビの前の皆さんも練習しましょう。画面を見て言ってください。1時です。1時です。2時です。2時です。3時です。3時です。4時です。4時です。5時です。5時です。6時です。6時です。7時です。7時です。8時です。8時です。9時です。9時です。10時です。10時です。11時です。11時です。12時です。12時です。1分、1分、2分、2分、3分、3分、4分、4分、5分、5分、6分、6分、7分、7分、8分、8分、9分、9分、10分、10分、20分、20分、30分、30分、40分、40分、50分、50分、半、半、練習しましょう。さあ、では、わかりません、わかりません
さあ、何と言いますか？今何時ですか？そうですね。今何時ですかというふうに言います。これはモンゴル語でどんな意味ですか？そうですね。じゃあ皆さん一緒に言いましょう。今何時ですか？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 はい、いいですね。ではこちらの3人の人、質問してください。今何時ですか8時です。もう一回。今何時ですか3時です。もう一回。今何時ですか7時です。いいですね。さあ、では次は2人が質問します。3人が答えます。さあ、どうぞ。今何時ですか？はい。 4時です。はい。今何時ですか10時です。今何時ですか7時です。もう一回。何時ですか？ 7時です。そう、7時です。今度はテレビの前の皆さんが質問してください。11時です。11時です。8時半です。8時半です。10時50分です。10時50分です。今度は私が質問します。皆さんが答えてください。今何時ですか？4時です。4時です。今何時ですか？7時です。7時です。今何時ですか？3時6分です。3時6分です。練習しましょう。はい。日本語の勉強は5時から5時半までです。5時から5時半までです。日本語の勉強は何ですか？やっぱりそうですね。では今日は新しい言葉で勉強の言葉を覚えましょう。はい。さあ、では見てください。私が言います。皆さんも言ってください。はい。勉強、勉強、算数、算数、体育、体育、歴史、歴史、英語。英語。さあ、ではこれは、復習ですね。覚えてますか？日本語、日本語、モンゴル語、モンゴル語、コンピュータコンピューター、復習ですね。音楽、ー、音楽、はい、勉強しました。さあ、では次は皆さんが言ってください。先生は言いません。はい。はい。勉強、はい。算数、はい。体育、はい、体育、そうですね。歴史、英語、はい。日本語、日本語、モンゴル語、